スノーマン宮舘涼太か、ついていっていいですか、初出演榊原郁恵&田中圭も登場。人気グループ、スノーマンの宮舘涼太が、13日放送のテレビ東京系、か、ついていっていいですか？愛する人に、ありがとう、を伝えるお盆の夜に。芸能界の人気者が大集合。3時間スペシャル、5、6時55分から6時54分に出演する。番組は、終電を逃した人に、タクシー代を払うので、いえ、ついていっていいですか？とお願いし屋についていくバラエティ、誰もがみな、一見普通でも、全然普通じゃない人生ドラマを持っているとして、人々の素敵な人生観を覗いていく。今回の放送では、双子を産んだ母の壮絶妊娠物語、豚を溺愛する豪邸暮らしの女性、美声、バリトンボイス、野宿講師、戦後78年。広島の慰霊碑を守るおじいちゃん、江戸から代々続く家で動物と住む男性、世界の巨匠と驚きのコネクションを持つマル秘芸人、子供たちに秘密を告白するシングルマザー、という人々に出会った。